はい、こんばんは。あ、映りましたね。じゃあ挨拶しますよ。せーの、どうも、はい、ハイハイジェッツでーす。お願いします。映ってますか？ありがとうございます。入るな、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 そうだから。あ、こんばんは、どうも、エイグループでーす。お願いします。お願いします。ありがとうございます。さあ、どうもインパクターズでーす。よろしくお願いします。はじめまして。お願いします。お願いします。お願いします。さあ、というわけで今回この3グループで生配信させていただくってことなんですけど、新鮮すぎません？ちょっとえぐくないですか？この3グループ並ぶことあります？いや、ない、ない、初めてですね。あります？めっちゃ足りないですよ。で、インパクターズ自体はジャニーズジュニアチャンネルに登場も初めてです。初です。みんな YouTube だぞ。いやよろしくお願いします。温度差すごいわ。いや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 、そういうんじゃないです。そんなことないですけど。温度差すごい、ごめんなさい。いやいや、よろしくお願いします。今日はちょっと生配信盛り上げていきたい。元井、今日めちゃくちゃ服装気合入ってんじゃん。別にいつも通りだよ。いやいやいや、あれはなんかちょっと待ってよ。いやいや、めっちゃ気合入ってんじゃん。シュン、あれなんかシュン、ちょっとなんか OL さんみたいな。なんで OL さんだよ。シュンが OL さん。いや、かわいい、かわいい。いいのよ。いや、ほんとよ。初めてだから。よろしくお願いします。いや、ほんとよろしくお願いします。今日は。さあ、そして A くん、あれ末澤くんじゃないですか？こんにちは。よろしくお願いします。あれ末澤くん、いや、末澤くん今日ひどいぞ。なんか今日生配信なんか俺に絡むなって言ってきたんですよ。ひどくないですか？ええ言ってください。いやいや、ちょっとその怖いですから、ハイハイさんに絡まれるのは。いやいや、ほんとやめてください。そんなもん、生配信なんかで。なんかついてません？え、なんかついて、ほら、あら、あら、なんかあれ、なんて書いてあるの？高橋様。あれ、これ俺のじゃないですか？これ俺のじゃん、ザッシャ。いやいやいや、そんなことも喋ってないですよ。そんなことも喋ってない。いやいやいや、何語ですかそれ。俺そんな喋り方してないですよ。すいません、お願いします。いやいや、よろしくお願いします。いやいやいや、すいません。あ、そうそう、ごめんなさい。それとね、いやいや、ちょっと、いやいや、本当にちょっとね、いや、今日はあれやから、今日は絡めさせて、慣れ合いしんど。さあ、というわけで早速じゃあ一グループずつちょっと自己紹介していきましょうか。あ、じゃあすいません、改めてちょっと渡します。もう A グループお願いします。俺らからですか？はい、あ、そうですよね。こんばんは、改めましてどうも、 A グループでーす。 A グループでーす。お願いします。ありがとうございます。ファイヤーバードも流していただきまして。うわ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 、裏覚えだもんか。裏覚えでさ、わお、うわ、切れてる切れてる切れてる。いじってるぞ。いじってるぞ。いやいや、オーダーで好きなんですよ。だからさ、悪いよな、あれ。バカにしちゃダメだ、バカにしちゃダメ。本当にマジダメです。いやいや、本当に。後でちゃんと紹介します。すいません、ごめんなさい、お返しします。すいません、ごめんなさい、ごめんなさい。改めまして、A グループの正門義成です。よろしくお願いします。お願いします。はい、A グループの最年少の佐野まさやです。出た出た。佐野まさや、佐野まさや、シャウィン、いやショートバージョンでした。ありがとうございます。いや、すごいわこれ、生で生。いや、すごい。あんだけやって、あんだけ、あんな尺取ってなかった。ありがとう、ありがとう。まさや、まあ、まさや子ほんとやばいですね。はい、 A グループの末澤誠也です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あ、はい、はい、A グループの可愛い担当草丸ちゃんとけたです。おぉ、可愛い、可愛い、よー、りちゃん、お願いします。ありがとう。よー、りちゃん、お前はいじってくる。いやいや、ごめんなさい、すいません、許さん、許さん、ごめんなさい、すいません、ごめん、よろしく、よろしく。いや、今日ちょっと距離冷たいんですけど、最初からきついんですよ、ちょっと最初から遠い。え、どうも、痛い、俺体勢、福本体勢です。お願いします。おぉ、痛い。さ、小島健です。そんな、いや、俺らそんな仲じゃないじゃない。トラントって、もうトラントって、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 いやいや、絶対トラントって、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 恥ずかしい、恥ずかしい、コメントで今じゃない。マジで、いや、尖りすぎるっすよ。これがうちのリーダーです。以上 A グループでした。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、そして続いては初登場、インパクターズお願いします。はい、どうも、僕たちがインパクターズでーす。お願いします。はじめまして、インパクターズの影山拓也です。よろしくお願いします。影山くんです。
はい、インパクターズの佐藤新です。お願いします。いけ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 、インパクターズの松井湊です。お願いします。よいしょ。インパクターズの横原優希です。お願いします。よいしょ。インパクターズの本井俊介です。お願いします。おい、俊俊俊。インパクターズの鈴木大賀です。お願いします。お願いします。インパクターズの元気印、二つの筋肉がバキバキ、ツーバキバキ、ツバキタイガです。よろしくお願いいたします。ナイスツバキくん。今のショートバージョンです。なんて言ったんですか。はい、どこがバキバキなんですか。二つの筋肉、二つの筋肉、どこです。胸筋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 バキバキ。全部2回ずつ言う。全部2回ずついくんだ。初出場だから覚えてもらわないと。いやいや、確かにそうですね。ツーバキバキ。これちなみになんですけど、ハイハイと A グループだったらハイハイとインパクターってあるんですけど、あの A グループとインパクターってあるんですか、絡みみたいなもんって。聞いたことない。あんまグループになってからは。これ実はあの僕らあのまあグループを組む前にはなるんですけど、あの滝沢歌舞伎で一緒に共演したこともあって。え、全員あの、いや、おのおのあったりなかったり。はい、全員ではないんですけど。でも関西でやってる番組にグループで来てくれて、やらせていただきました。ありがとうございます。その時せいや君とりちゃ君がご一緒してて。お、何ですか。めっちゃ面白かった。いやありがとうございます。マジですか。めっちゃ面白かった。怖いすごいよ。あんまりマジでびっくりしてる。いや、すごい。そうなんですか。球数がすごい。誰が特にすごいんですか。椿くんね。椿くんじゃないですか。せいやとリチャードがうまく回してくれたから俺らができたのよ。うせえ。何キャラなんですか。何キャラなんですか。あとは絡みあるところあるんですか。だって新たとかなさそうですけどね。僕はないないですないですまあなかった仕方ないからな。ないですよ。あんまないかもしれへんな。まあちょっと今日この放送の中でちょっと仲良くなっていただいて。じゃあそう、ぜひぜひ。そうですよ、本当に。よろしくお願いします。で、影山君もよろしくお願いします。いや、よろしくお願いします。本当に一番やっぱりあのリーダーですからね。いやリーダーですから。ちょっとリーダーのことなんかしっかり教えてもらった方がいいかもしれない。確かに。じゃあリーダー対決でパンスト相撲でもやばいっすよ。じゃあちょっとうちのリーダーも入れてもらっていいですか。そしたら3人でやろうよ。ちょっとパンスト間に合ったら今日ね。パンスト間に合ったら今日ほんまにやだよ。ほんまにやっちゃうんですよ。これ冗談やからな。おいミスターミスター、ごめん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 。ほんまにやる人いるってことだ。10万人見てる。すごい。ありがとうございます。スタッフさん2人8人超やる。わかりませんけど、ファンストをかぶる生配信をするってこと。はい、するかもしれません。リーダー対決がリーダー対決があるかもしれませんから、それも楽しみにしていただければと思います。はい、さあというわけで、そして改めて僕たちも紹介して。そうですね、改めましてここに映ってる5人がですね、ハイハイジェッツです。よろしくお願いします。じゃあ自己紹介お願いします。いいですか。こんにちは、ハイハイジェッツの猪狩蒼弥です。よろしくお願いします。あ、ちょっと待ちますね。どうも、ハイハイジェッツの坂本です。よろしくお願いします。坂本どうも。どこだ。はい、ハイハイジェッツの橋本亮です。よろしくお願いします。やったー。ちゃんとかまず言えて嬉しかったね。何目線。皆さんこんにちは、ハイハイジェッツのリーダー井上瑞希です。いや、パンストパンストやらん。パンストやるからこれ。さあ、そして、高橋優太です。よろしくお願いします。ありがとうござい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 ます。今日はね、よろしくお願いします。リちゃん、よろしく。あ、あ、いや、これ怖い怖い。行き過ぎました。行き過ぎました。リちゃん、いや、ちょっとリちゃんと仲良くなります。すみません、ちょっと今日配信中にね、配信中になれたらいいなと思ってますけども、頑張ります。頑張ってくださいね。怖い怖い怖い。頑張ってください。さあ、というわけで、こんなですね、ちょっとまあもう本当にファンの皆さんも新鮮なこの3組で、お送りしてまいりますが、これなぜ、この3組で生放送を行っております、行っているかと言いますと、私たちこの夏ですね、TDC ホールでサマーパラダイス2022を務めることが決まりました。やったー。ありがとうございます。開催します。ありがとうございます。2022サマーパラですけど、これね、ハイハイと A グループ、あ、これ
あれですね、ハイジェット A グループインパクターズ7月23日土曜から8月30日火曜までというわけで、もこのロングスパンで繋いでいくわけですけど、それぞれね公演日程も決まってるんですよね。はい、そうなんですよ。日程はどんな感じなんでしょうか。トップバッターはですね、僕ら A グループが務めさせていただきます。およいしょ、ありがとうございます。イエーイ。そうなんです、今画面にも映ってますけど、7月23日から31日まで全15回公演させていただきます。ちょっとね、初の東京単独ライブなんで。そうですよ、やばい。そうなんすよ、ちょっとワクワクしてますこっちも。いや本当ですよね、初めてですかこの TDC は。初めてやね。あ、本当ですか。なんかやってるイメージ結構あるんですけど。ないって言ってるよ、ごめんなさい。いいですか。ちょっと小島くんが多分あくび噛み殺してる。いやいや、おいおいおい、抜くな抜くな、おい、やめろやめろ。大変、何やってんだよ。抜くな抜くな、バレないように抜いたら目潤んでんの見えるやろ。いや、ほんまにやってる。人聞き悪いな、もう。いや、ちょっと、リーダーズ、東京公演の。じゃあ、ちょっと一つ聞きたいことがあるんです。僕ら初めての TDC、その TDC ってどこにあるんですか。そこからですよ、俺は分かれへんな。そうそうそう。確かに、確かに。行き方とか後で教えてくれ。これ、インパクターズ去年ありましたが、知ってますよね、もちろん。やらせていただきましたよ。水道橋にありますね。ああ、ありがとうございます。絶対分かってないじゃないですか。絶対分かってない。あの東京ドームあるところです。ああ、あ、東京、あ、そっか。あ、まだずっとピンときてない。行きます。また行きます。俺らも行くから、そのままぜひぜひ楽しみにしていてください。よろしくお願いします。お願いします。さあ、そしてその次が僕らですね。これ僕らでいいのかな。あ、そして先にインパクターズ発表するかな。インパクターズですね。はい、僕たち去年に引き続きライブやらせていただきます。日程はですね、8月19日から8月30日まで、全20回公演をさせていただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、去年に引き続きですからね、はい、今年なんかどういうコンサートにしたいとかあるんですか。いや、まだまだ全くね、何も考えてないんですけれども、もうとにかくインパクトのあるライブにしたいなっていうのはありますね。もう熱い、そこですよね、はい、そこは大事にしていきたいですね。インパクターズのコンサート見てると、はい、結構ラップはラップやってる人多くないですか。意外と一応ラップ担当が椿くんと元井ですね。はい、僕と椿が。そうですよね、はい、椿そうなんや。そう、あ、そう、やっぱちょっとなんか意外じゃないですか、うん、ほらラップ意外やん。なんかいや、だってさっきの自己紹介であんだけ早口なんだから絶対ラップでしょ。絶対なの。確かにね、うん、あんだけ噛まずに言ってんのよ。ヒップホップの姿勢だ。そうそうそう。いや、ちょっとだからコンサートでね、また見れると思いますから楽しみにしてます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お届けます。さあ、そして我々 HiHiJets がですね、もう行っちゃいますよ。いいんですか、いいですか、リーダーに渡そうと思ったんですけど、まあ、いらないですか。いやいや、ここはやっぱリーダーにしよう。気使われてるリーダーってやりづらいぞ。よろしく、あそこに日程出てますから。わかるっつうの。わかるっつっての。俺今年で14年目だっつ。サマーパラダイス2020にハイハイジェッツ、僕たちはですね、8月2日火曜日から8月17日水曜日まで全25回公演やらせていただきます。ありがとうございます。さあ、まあ、ここもね、まだ全然決まってないんですけど、またローラースケートと武器のローラースケートを使いながら僕たちらしいコンサートできればいいなと思いますので、よろしくお願いします。さあ、というわけで今ちょいちょいなんか皆さんの話聞いてると、なんか入所順で言うとどうなるんですか。大体一番前とかってありますね。確かに、リチャはいつですか。リチャいつですか。ほんま、今日ずっとリチャって。ごめんなさい、ごめんなさい。いやいや、距離縮めたいから、わかんないから。聖夜さん、聖ちゃん、お前も距離おかしい。いや、違う、聖夜くんですか。聖夜くん、だから2009年入社、14年目やから、だから一緒で、リチャも一緒、で、ツバキも一緒やんな。お、あ、そこなんすね。リチャ君ってめっちゃ先輩だと思ってた、俺。2009年2月です。あ、でもちょっと先輩。そのリチャ君っていうの、東京の人は発音がね。リチャ君っていうの。俺多分俺だけかもしれないです、リチャ君。あ、リチャ君って言ってんねん。リチャード君ってどうやって訳しちゃわかんないです。なんかみんなリチャって呼ぶけど、俺リチャって呼んだらめっちゃ怖いから。あー、怖い。リチャ君って呼ぶ。あ、なるほどな。もう許してないしな、リチャって呼ぶ。許可せえやもんな。怖い。許可せえやもん。そうだ、時と場合によるからね、リチャは。本当にだからね、ちょっと皆さん、みんなもリチャって呼ぶとき本当気をつけて。じゃあお前がまず
気付けろお前がまず気付けろいやいやちょっと今日ぐらいちょっと OK してくださいよリチャだからじゃあ OK せえへんねんせえへんお前じゃせえへんねんいやいやちょっと回しにくいっすよリチャって呼ばないとじゃあいいよその服どこで買ったんそれこれはこれマジでこれ永瀬廉くんにもらったんですよやっぱ着る人によってだいぶ変わるんだよねちょっと待ってよおいやっぱりなやっぱそうだよな服もなやっぱりなんでいいんだいい意味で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 よくないでしょ間に合わないでしょあんないい意味でよいやいやいやもうひどいでしょいやこれダサいで言ったらここいつも結構ひどいですからダサいダサいいや言うてない言うてない言うてないいやいやこの男もマジでひどい何がやねんこのなんでこいつマジひどくないですか逆にひどくないよそもそも別に誰もダサいよ言うてダサいって言ったやろ自意識やからねみんながもうそう言ってるの分かってるんですよいやいやもうだってダサいでしょダサいダサいこの人だってこれじゃもうええやん。これじゃってもうない。ずやってからずっと同じジージャンみたいな着てません？革ジャンみたいな。革ジャンみたいな。着てませんなんか。それがかっこええ。いやいや。それで出んねんもんな。15分しかないってよ。いやいや。あれあれあれ。やばい。あじゃあ他に同期ちょっと教えてください。同期同期。同期。同期。いや同期じゃなくてまあまあ入ったぐらいだで逆に。9年がいて次。2010の方。ほら、いないいないんすね11の方はい11、はい11、僕も11ですえぇ、ー、あ、11年ですそうなんや鈴木大河くんと影山くんと、はい、僕と影山は同期なんで同期ですね、はい、まるっきり同じでくんと正門うんここが近いんだいや、ここなんすねあ、そうなんや衝撃な俺、大勢くんマジで後輩だと思ってたえ、うせぇや後輩は嘘だろ後輩だって脊髄反射で喋りすぎだよもう脊髄で話しちゃってるからもう全然入ってないから内容がごめんなさい、めっちゃ出ちゃってるごめんなさいそうそう、もう反射で言っちゃってるからそうか、大勢くん今、初マイクですげえ喋りたくなってんね後輩やったんやふわふわしてるんだ大勢や、大勢脊髄で言っちゃってるからもうすいません脊髄で言っちゃってるで、あれ乗ってるんすかコジケン君の声はこれそもそも乗ってないっすよねちょっと喋ってるだけその辺のおっちゃんと一緒やから俺普通マイクない時喋ってるだけやから無視しといて全然え、マイク足りてないな確かにいや、ほんと足りないでも、そこなんですね、同期はそうなんですよで、それこそ、初めて立ったステージが東京ドームシティホールなんですよね僕のタイガーはだから、すごい思い入れのある場所ですねいや、確かにはいこれね、そうなんですよ感慨深い感じしますねありがたいです、本当にじゃあ次、2012っすねコジケン君と松井と旬いや旬ね旬とあんま入ってこないけど旬かそうだねここ同期って感じで仲良くなさそうっすねいや仲良くないいやあんまりあるよあんまりなんか言い方だけで交流がないというかそうね接点があったからいやいや、もうしょげてもうてるやん、リーダー何言ったんしょげてもうてるやん言い方悪すぎる母、怪しいやろ仲良くなさそうってここまでそれ以上発展していかないもん、そんな言い方いやいや、交流なさそうな感じですけどいやいや、なんかないっすか、なんか同期トークみたいなやつは同期トークあるあるみたいなないっすかえ、でもさすがにでも関西と関東で違うんでポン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 なんか、全然、ちょっと今振られてるかもしれないごめんごめんいやいや、大丈夫、旬で合ってる、旬が合ってるこっちだけなんかちょっとうるさいから一回黙ってなんで日本語ってこれちょっとうるさい。ごめんなさい。今コジケン君に振ってない。ごめんなさい。振ってない。黙っときます今。だから僕を見から。日本語じゃん。ちょっと一回静かに座って。みんな今聞いて旬のターンだから。俺のターンじゃないよ。旬喋ろう。僕のターン。旬や。旬喋ゆっくり喋って。みんな静かに旬が喋るから。旬行け旬。喋りづらいの。旬喋りづらいの。旬。でも本当にでもなんかこうやってなんかみんなでワイワイできるのなんかいいですよねやっぱりねあれどうしたうまいかわし方嘘でしょいや本当よ初めてだから初めてだからさまあまあ同期で言ったらその後はどこら今何年でしたっけ今13あ俺13お、13、ここ2人、ここ2人なのかもう別にここ大丈夫メンバー、仲良くじゃあ、しっかり調べてください次、14てか、今出てない人は誰また手挙げてない人はいはいはいお、少なかったお、へぇあれ、それこそ、あれじゃない、ヨコピーとユウトが同期だよ同期じゃん完璧同期じゃん15っす15年2015っす自分そんな下なのいやいやいや
いやそうお前やな、なんだよ。え今ですか？今27年経ちました。え半分や。何年経ったのかな？8年よね。イリチャーって呼んでました。びっくりしてるねんけど。いやいやまあまあまあ、すごいな。まあまあ俺らの仲じゃないですか。絶対言わんといてほしい。絶対言わんといてほしい。俺ら仲じゃないですか。いやいやいや、そんなことない。すごいな。そうなんや。いやいや、もうね、違う、こっちがうるさいっすよ。こっちがうるさくて汗も出ますよ、そりゃ。そりゃもう、ちょっと話して、いや、横原とは同期で、もう、そう同期で。横原って、僕あんまりその、仲良くないんですよ。いやいや、ストレートやな。だいぶストレートやな。本当にあんま仲良くない。今日やっぱずっと人を傷つける MC してる。いやいや、あの、嫌いとかじゃなくて、あの、本当に仲良くなるタイミングがないと思う。一番傷つくわ。一番傷つくわ。いやいや、じゃあ皆さんに聞きたい。なんで切れてんの？そんなにだよ。そんなに一緒だよとか言っちゃいましたけど、そんなに一緒の現場がなくて、な仲良くなる同期もいますよ、もちろん。それこそ岩崎、美少年の岩崎とか佐々木と仲良くなりますけど、なんかある程度固まり始めたら、なんか仲良くなりにくくない？いやいや、いや、こいつまでちょツンツンしてんすよ。いやいや、してない、してない。わかるでしょ？いやいや、ちょっとエピソードください。いやいや、悪い悪い悪い。ちょっとね、ツンツンしてる説はやっぱ否めない。そうでしょ？仲間を守れよ。いやいや、マジありますよね、それは。いや、だからもっとね、だからあのおしゃべりした方がいいんじゃないかな。あ、なんか怒られてる、俺。いや、仲良くなりたい。言うと仲良くなりたい。仲良くなりたい。なりたい、そういうことや。もちろん、もちろん。なりたいし。あ、もちろん。いや、もちろん思ってますけどね。思ってますか？いやいや、ちょっとお互いにそのスタンスを。あんまね、仲良くなれないんですよ。いやいや、そう、同期、え、ちょっと、でもそんな感じない、ちょっと。まあ、確かに。俺、あんま同期が結構年下が多いから、あんまこう喋る機会がなかった。そう、確かに。ちょっとタイミングで、あの俺たち同期のガキ扱いしてきたんです。してないしてない。生配信どんな風じゃ。俺の株下がってるこれもしかして。いやいや全然下がってない。いやいや、でもそう仲良くなりたいんですよ、でも。仲良く、俺もなんかツンツンして逆にはとか思ってなかなか近づけなかった。ちょっと待って。思ってた。何今日何このどんどん出てくるやん。そういう機会。やっぱ生放送でやらんってこういうのね。いや、それは近づきたいんで、ちょっとぜひ、ぜひちょっと、ちょっとよろしくお願いします。あ、ちょっとコロナなんで、ちょっと。あ、なるほど。怖い MC。今日何？今日何？怖い、撮影 MC。ずっと、佐野くんはちなみに何年に？うわ、俺は2016です。あ、後輩。16年。後輩なんですか？え、何？MC、おい、おい、MC 今なんて言った？後輩なんだなってさ、後輩だ。厳しいな、合ってるけど、合ってるけど。なんでそんな偉そうに喋ってんだよ。なんか喋りにくいなと思って。僕はダメですか？僕はダメです。喋りにくいなって。16で同期で。16なんすか？16の年の4月に入りました。あ、8月やから俺が一番後輩なんですよ。俺っすわ、じゃあ。てか、なんだった年齢20歳です、今。あ、全然俺の方が年下だった。ごめんなさい。それは今俺がすごい邪魔なパスしました。でも新たは今まだ無難パス出した。今21か。え、じゃあ佐野くんはこの中で一番後輩で年下ってことだ。年下はガリさんが勝手に言っただけ。あ、そうかそうかそうか。もうちょっと疲れてる。ごめん、MC 疲れてる。疲れてる。ちょっとやめてよ。やっぱりちょっとあの A グループよりちょっと気張っちゃいますわ。なんかね、頑張んなきゃって思っちゃいます。なんでよ。頑張らんでいいっすよ。いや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 、そうそう、喋るの化け物たちがいっぱいいらっしゃるわ。いや、否め否め。いやいや、化け物育ちじゃないですか、本当に。化け物育ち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 。いやいや、ほんとだ。だって、この間の敵に回せる。いやいやいや、この間の合同企画見ました、佐野雅也くんのやつ。あの、飛び箱に向かってこうやって走ってくる。やめろやめろやめろ。いやいや、ちゃんと怪我してる。心配になっちゃうから。みんな心配になっちゃうから。絶対切ってね。絶対切って。切れない切れない。切れない切れない。おいおい、後輩切れないぞそれは。ごめんごめん。切れない。わからんねん。コメント欄で。いつも暴走してて、のギリギリ怪我ないからの見てて安心だけど、これぐらいに限度、これぐらいにしとこうねって書いてくれたけど、あのちゃんと怪我してる。ほんまに。ほんまに。取り返す。俺もね、最近ね、ちょっとね、暴走発言しすぎてね、あの、ゆうぴちょっと発言気をつけなってよく言われるから。気をつけましょう、一緒に。わかります、わかります。気をつけましょう。いや、ちょっと気をつけ。リーチャ、リーチャ何笑ってんだよ。
困ったら全部俺に振ったら思うなよ。いやいや、もう俺ちゃん本当好きだ。いや、ごめんなさいごめんなさい、ちょっとさまま、ごめんなさいごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい、あと5分、いや、でもしかない、やばいやばい、今25分、今25分でしょ。ちょっとサマパラの話してちょっと過ぎるぐらいだと大丈夫なんで。あ、本当ですか。大丈夫大丈夫。いや、そこはまあ大丈夫で、ちゃんとあの許可も得てますから、大体5分ちょいぐらいだったら大丈夫って、はい、ちょっとサマパラの話もしっかり、やっぱりせっかくですから、お祭りですからね。そのための生配信ですからね。そうそうそう、ごめんなさい、我々もちょっと張り切っちゃって、やっぱりちょっとトーク大会だと勘違いしてました。ちょっと、あ、てかパンストできました？ない、パンスト、パンストまだ、パンストが来るまで、そうです、サマパラの話したいと思います。パンストのつなぎでサマパラの話すんだよ。ごもっともや、うまい、おかしいやろ、うまい、うまいちゃんだよ、おかしいやろ、メインパンストみたいになってきてる。今日はね、メインはパンストということですけれども、いや、まあ、初めてのね、まずじゃあどっちかが、じゃあインパクターズの声をちょっと聞きたいなと思いますけど、はい、今回ね、まあ、さっきちょっとまだ決まってないというのをおっしゃってましたけど、はい、まあ、そうですね、あの去年以上にパワーアップしたインパクターズをしっかりお届けして、あのファンの皆さんとあの最高の夏を作ってきたらいいなって思ってます。なんかここだけの情報で、まあ、個人的にですよ、狙ってるよみたいな曲あったりするんですか？やっぱジャニーズジュニアの特権としてこの曲歌いたいとかあるじゃないですか。今個人的にインパクターズにコラウンジャーやりたいんかなみたいな。どう？やんなくてもいいですよ別に。いや別にそのメンバー内で共有してなくてもいい。そうです、自分の。でも僕らはよく喋るのは、あのジャニーズ WEST さんのエヴォーク、すごいかっこいいねって話してます。確かに、いいね、それはあれだな、本当にやりそうだな。ちょうどいいネタバレだったんで、いや、ファンの人も今歌われとか考えてくれてそうね、もしかしたら。まあこれやったら激アツ展開ですから。あの今あのキスマイさんのツアーに、あのキスマイさんのツアーに使わせていただいてまして、かっこいいたくさんがいっぱい、あ、かっこいいかね、かっこいいかっこいい曲がたくさんあるので、そちらもチェックしてますよ。なるほど、はい、どうどう、新曲もいただいたので、インパクターの新曲もいただいたので、そうですよ、はい、キスマイさんのね、はい、バックについて、千賀くんを、千賀くんが振り付けしてくださって、そうですよ、やらせていただいてます。なんて曲でしたっけ？クールドントライという曲を、クールドントライ、やらせていただいてます。これもじゃあクールドントライも聴けるってことなんですかね、はいはい、なんすかね、そこは楽しみにしていただいて。いやいやいや、そうしよう、そうしよう、やるか、そりゃそうだな、そりゃそうだな、はい。まあ旬的にはどうですか？まあ旬じゃなくて鈴木大学くん。まあそうだね。鈴木大学くんも喋ってなくないですか？今日喋ってないね今日。ですよね。いや、鈴木大学くん的になんか狙ってる曲とか、なんか自分のソロでもいいし。そうだな。でもストーンズさんのスペシャルオーダー。じゃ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 。スペシャルオーダー。いいね。あれは間違いない。あれいいっすよね。はい。あ、やりました。お、あ、いいですね。かぶってますか？かぶってます。あ、かぶりました、はい、じゃあやめときます。いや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 、そういうことじゃないから。いやいやいや、俺らの曲ではないから。先輩だから、先輩だから。やっぱさっきキャリアをはっきりさせたから意見がすごいねえ、あの通らないがはっきりしちゃってるから、順番としてよくなかったから。そうそうそう、キャリアがだいぶはっきりしちゃったから。さっきはありますしね。あとどうですか、あと松井くんとかなんかやってるのありますか？お、あ、でも今それこそさっきね言ってたキスマイさんのバックについてるんですけど、結構北山くんと話してていいなと思ったのは、ネイキッドって曲があるんですね。ネイキッド、かっこいいね。そう、北山くんと横尾3人でね、この曲かっこいいなって話をもう 3,40 分したもんね。これはちょっとぜひ、僕は狙ってますね。いやいや、ちょっとこれはまだまだ今の段階でもこんだけ案が出てるっていうことですから、どんなことになるんでしょうか、はい、皆さん期待してください。よろしくお願いします。お願いします。はい、喉も終わりかけてきました。 A グループちょっとお願いします。 A グループなんかちょっと好きな話してください。ちょっと僕飲み物飲んできます。これおー、そんな自由なの？そんなことある？自由やな、ほんまに。大丈夫？どうなってんねん。ちょ、 A グループどうぞ。どうしますか今回のコンサート？何やねんそれ。水飲めよ。そうやなあれ、なんや、曲な、喋りにくいな。そうやね。でも、あるわ俺一つ。お、いや、あの絶対やらへんねんけど、なんかイリュージョンとかあったら面白いなって思ってる。マジックみたいなね。いや、確かに確かに。絶対やらへんねんけど、なんかイリュージョンとかやったら楽しいなって思ってる。俺はね。絶対やらへんねんだ。絶対やらへんねんけどな。絶対やらん。ある？なんか。え、これもう。これなんかやるやつやけど、最初と最後の曲だけ言っといていい？言っちゃうの？目玉よ。言っちゃうの？絶対にやるやつ言っていい？オープニングがまず、俺のギャグから始まる。ほんとっすか？踏んで、そっから2時間ぶっ通して俺のギャグで締める。おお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 
え、まさかその中の一個見たいな。え、てか、まさかその冒頭シーンを見せていただけるってことですか。あ、ちょ、初出したいけどいい。え、いいですか。いいの。すみません。ありがとうございます。ありがとうございます。すみません、ありがとうございます。すみません、今回のライブやる気ある、ある、あるこー。これを2時間やるこれで2時間もやるよね、うちは多分。そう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 、もうメンバー総意でそうから始まるってこと、間違いない。斬新やね、斬新。そう、ここにあの曲がつくからやっぱちょっと変わる。そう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 、何がつくんですか。変わること、オーバーチュアに乗せて今のやるから。オーバーチュアに乗せて今のやる。そう、これはしんどいですよ。やっぱコメント欄大丈夫ですか。うん、なんかそれは遠慮しとくって思いました。正直やな。正直やわ。やっといてよかったな、じゃあ。よかったよかった。うん、そうか、ギャグはやめとこ、うん、や、 やめときましょう。ギャグ以外で何か考えよう。ローラースケートとかいいけどね。いやいやいや、やりたいやりたい。教えてよ、教えてくれ。いや、マジで全然。佐久間があの星座くん好きなんで。あ、はい、教えます。マジでやりますか、本当に。え、その関西はどうしに来てくれんの。あ、じゃあ、じゃあ人数分持ってって。あ、人数分教えてくれんの。えっていうのはちょっとしんどいかもしれないですね。ちょっと どうなってんの。じゃあどうなってんの。これが佐久間です。いや、もう今日本当にあの A グループ面白すぎて、さっきからもう完全にあの画面の外側で見てる人になっちゃうもん。なんでなん、めちゃめちゃ面白くて。なんでなん。めっちゃ楽しいっす。あるんすか、力技やわ。めちゃめちゃ楽しいっす。無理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 。なんなんそれ。めっちゃ今日楽しいから。それでいけるとか。せいやくんと喋るとき毎回ふわふわするんだよ。してるよな、毎回ふわふわしてる。佐久間が、あーやばいかなと思ってマイク返してって言おうと思ったら、うん、佐久間がマイクを遠ざけて。ちょっと若干多分喋りたかった。喋りたかった、喋りたかった。いやいや、でもちょっとだからローラースケートとかもね、なんかちょっとできたら面白いですからね。やるとやるとは。まあまあ、考えとくわ、それは。やりたくない。それはもう。いやいや、それだけ遅いけど、リチャー、リチャーもなんかやる気ないじゃん。いや、俺一回経験してるからさ。え、そうじゃない。あ、そうだ、そうだ、だ、そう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 、あ、そうだ、それでもう、できひんって、できひんって分かってるからもうやりたくない。やりたくない。リチャーはね。いや、でも確かに、でも A グループに関してはコンサート何にも見えないですよ、今のままだと。いや、見えたら面白くなくない。まあ、だから、そうだね、それはそうだね、こっちの。インパクターズ、やっぱり。うん、見えたらな。でまあ、インパクターズもね、まだ本当にやるかどうかわからないからね。そうです、今言った曲を、はい、ライブはやるのよ。確かに嘘は、嘘をついたんです。そういうことじゃないのよ。生配信でインパクターズ嘘ついてる。生配信に嘘ついた。え、ありえへんわ。生配信やし、ありえへんわ。これカットできへんのよ。え、嘘ついた。大丈夫。こんなバチバチなんですか。初めてなんですよ、生配信。怖っ。トップバッターにふさわしいライブにはね、いやいや、したいなと思って。ぜひぜひ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。楽しみにしておいてください、そこで。さあ、というわけで、さすがに残されるのもあと残り2分というわけで、早のサムパラですね。うん、何も決まってませんので、今のところ言えることは何もありません。いやいやいや、ずる。そうなんや。いや、恐ろしく決まってないな。あ、全然してないです。全くしてない。どれくらいで作るの、いつもライブ期間。いや、もういや、その回によりですよ。この間、11月に初めてアリーナクラスでやった時は結構1ヶ月半ぐらいかけてちゃんとやったんですけど、この間の春のやつとかはその5人でドラマ撮ってたんで、もうほぼです。1週間、1週間で、そのうち5人で合わせたのが3回か2回ぐらいです。いや、だからもう本当にそのやる気次第ですね。やる気次第。もういや、もう締め切り合わせ、やる気ない。基本的に締め切り合わせで、もう どのレベルピッチでいくかみたいな。すごいな、逆算して。そうだから、新曲とかも本番ギリギリに振りが最後決まって。ああ、そう、いや、申し訳ないけど、僕普通に振り間違えました。ダメじゃん。いやいや、もう YouTube 載っちゃってるんで、あのジェットっていうのぜひ、ジェットっていうのぜひ聞いてください。僕冒頭で普通に足めっちゃ間違えてます。あ、そう、それ言うんだ。それはやる。それは多分やりますね、うん、絶対やると思います。まあでも確かオリジナル曲は結構中心に組んでいきたいなとは思ってます、はい、そういう打ち合わせが1回目なんですけど、5日後くらいにやるらしいです。まだ、そうそう、なんで知ってんの。いや、漏れてる漏れてる漏れてる。俺たちの打ち合わせ事情漏れてるの。じゃあ、ちょっとこんな感じで、まあ、残り少なくなってきて、あ、パンスト来ました。来ない。あら、今日は来ない。ちょっとじゃあこのまま。残念。次回だな。終わられへんやん。じゃあ、いやいや、でも締めらんない。確かにこれおっしゃる通り締めらんない。どうやって締めよう。じゃあなんかちょっとリーダー対決はしてほしいですけどね。
リーダー対決。リーダー対決。リーダー対決。何かありますか？勝負にふさわしいのないですか？なんかないですか？リーダー対決。リーダー対決。なんかゲームないですか？で山手線ゲームでもやる？やりますか？でリーダー。歯切れ悪い。長い長い。いいね。3人で山手線ゲーム。全然盛り上がらない。なんかあって決着つくやつ。確かに。なんだ？じゃんけん？じゃんけん？いや、なんだ？じゃんけん？急に。じゃんけん？早しめてなって。いやいや、もう先に行っちゃったんで、なんとなくリーダー勝負だけ作っとかないと、やっぱり。動画の、これアーカイブ残るらしいんですよ、これ。マジか？やばいやばいやばい。忘れてた、これアーカイブ残るらしいんで。どうしましょう。ちょっとせめて最初に言ったこと、僕、つじつまわない人間になっちゃうんで。はい、ちょ、思いつきました。お、来た。リーダー対決で、3人じゃんけんしてもらって、負けたグループはサマパラの MC でパンスト対決する。うわ、すごい話きた。サマパラの自分たちのライブで負けたチームが。なんでリーダーでもない君が。こっちでやってるからさ。そうなんだけど、リーダーの発言力なさすぎて、時間のことも考えて出るしかなかった。ごめんなさい、ありがとうございます。ありがとうございます。ごめんと。やる？じゃあ。それは却下で。なんで？今日じゃいいや、私じゃいいや。俺らも被害、みんなそうやで。リーダーが嫌だから出たら確かに。あ、そっか。そんな新たとかできる？いや、それ俺がやるよ。なんでいいやねん。いや、新たはちょっと顔はちょっと守る。あ、まあまあそうね。じゃあいやいや、もう中心人物の新たでもいいですよ。じゃあもうリーダーにもう出てきてもらいましょう、今日は。やりましょう。今日はリーダー出てきていただいて、じゃんけんにして勝った人は最後サマパラへのお意気込みを言ってそのままもう閉めちゃって大丈夫です。うわ、いや、めっちゃいい。勝ったらいいのか。あ、いいね、いいね。最後一人で映っていいです。もうじゃあ皆さん先にお別れ言ってみましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。サマパラ来てくれました。乱雑だな。ありがとうございます。ありがとうございました。頑張れリーダー、頑張れ。さあ、じゃあ最後映れるのは誰なんでしょうか。はい、走ってっか。おい、ちょ、頑張って。早く頼むよ。はい、じゃあいきますよ。いいですか。はい、最初はグーじゃんけんぽい。いいですよ。勝負よ。いいですよ。いけるよ。オッケー。見えたよ。見えてる。見えてる。だいたい上向くやろ。見えました。見えました。見えました。いける。最初はグー、じゃんけんぽい。よっしゃ、よっしゃ、やばい。いいよ。見えた。見えたやん。何してるの。見えてた。見えて逆行ってるやん。見えてたんや。下向くから。よし、二人で対決ですね。頼むよ。最後じゃあ一人で行っていただいて、リーダーさん出てきていただいて、マイクも渡して。おいしいな。皆さん本日はわざわざ僕のためにありがとうございました。そうですね、今年の夏はこの3グループで最高の夏にしたいと思います。皆さん、今日はありがとうございました。バイバイ。バイバイ。以上、A グループとインパクターズとハイハイジェッツでした。乗っ取った。バイバイ、ありがとうございました。ありがとうございました。